1995年1月17日の早朝に起きた阪神・淡路大震災。この震災で初めて顕在化した被害があります。ビルの倒壊です。オフィスや飲食店などが入るビルが次々と倒壊し、およそ4400棟が被害を受けました。さらに古い耐震基準で建てられたビルの構造的なリスクも浮き彫りになりました。4階の部分だと思うんですよ。4階に向けて5階が下がってきたというような感じなんですかね。フロアがなくなってしまってたような状態だったんじゃないですかね。崩壊したのは11階建てのビルの4階部分。中間層崩壊という現象が起きていました。銀行や旅行会社、そして市役所、多くの人が出入りするビルなど20棟以上で確認されました。なぜ中間層崩壊が相次いだのか。専門家が市役所の構造を分析したところ、中間層崩壊が起きた6階は5階と比べて壁が薄く、柱が細くなっている箇所がありました。さらに5階の途中から鉄骨がない構造に変わっていました。旧耐震の建物では上層階になるほど揺れが大きくなるという今では前提とされている特性が十分に加味されていませんでした。人が存在できる空間がなくなる、これが昼間に起きていたら、人がそこにたくさんいる時に起きていたらということを想像すると、大変危険な恐ろしい破壊なんですね。阪神・淡路大震災によって浮かび上がったビルの倒壊という危機。しかしその教訓は見過ごされてきました。あの震災から27年が経った今も、全国の多くのビルでどの程度倒壊のリスクがあるのか分かっていません。耐震診断すらされていないので、どの建物が危険かすら全く分かってないというのが現状です。あ、そうなんですか。朝5時46分だったので、あの瀟洒なビルの中で命を落とした人がほとんどいなかったんですね。そういったこともあって耐震化が遅れてしまったっていう面が強いと思います。リスクのあるビルの耐震化を進めようとしても大きな課題が立ちはだかります。耐震改修にかかるコストの問題です。自治体も補助を行っていますが、対象は住宅や避難所、多数の人が利用する建築物などであり、条件に満たない建物は原則対象外です。専門家は、ビルも人も密集する大都市では倒壊によるリスクがより高いと指摘しています。中央通りに全体でですね、20棟以上、耐震性が不足する建物がある。見た感じ、はい、そんなに古い建物があるように見えない。そうですね、はい、人がいっぱい集まるがゆえにすごく化粧されているために、はい、実は古いんだけど、そのことを我々が気がつかずに歩いてるんですね。見過ごされ続けてきたビル倒壊のリスク。巨大地震に直面した時、その建物はあなたの命を守ることができるのでしょうか。